2粒ぐらいが限界だったな。あ、おみくじ出てくる。グッズをミニチュカだって。ミニチュア化した。しっかりした魚でしたけど。はい。よいしょ。やっほー。皆さんこんにちは。ごはらんの部屋へようこそ。このチャンネルでも、多分最初の方でしたっけ？ガチャガチャの森さんにお邪魔して、ガチャガチャを回した企画が、多分この辺か、この辺に出ると思うんですけど。実際、私の家にあるガチャガチャのグッズたちを、どんなもの持ってるか、本当に一部なんですけど、今回持ってきたので、ちょっと紹介していこうかなと思います。ちなみに、まだ映ってないけど、これは多分ね、10分の1ぐらい。今度は袋詰めしてあげるよ。ちょっとじゃあ懐かしいシリーズからいこうかな。これだいぶ前なんですけど、セーラームーンのガチャガチャはすごいメッキ加工だから、もしかしていろんな人映ってるかもしんない。何年前だろう。中にね、ちゃんと鏡がついてるの。コズミックハートコンパクトかな。これもあればチビウサのタイプもあったり、こっちもあったり。これはね、こう取り外せるから自分でちょっとだけ組み立てるのとか、これセーラースターズのなんですけど、これはちょっと完成形じゃなくて、実は羽がつくんですけど、一個羽を紛失しまして、あ、これもこっちも取れてしまうのではと思って、あえて外して中にしまっております。あ、ぶち壊しそう。すごい頑丈に、くつ、まあいいや。これすごい中もね、ちゃんと色がメッキ加工がされてるのとか、多分これ最近のお邪魔女ドレミの、これも確か、あ、チクチク少々お待ちを。あ、鏡がここに、多分25周年って入ってる。これもいろんなシリーズ出てるから押せたり、ペペルトポロンだっけ、これ中がちゃんとここくるって回って、一個一個魔法玉でいいんでしたっけ、そうが出せるようになってて、ギミックが細かいんですよね、これ香水のも。あとは私が出たスタートインクルプリキュアのこういったものも、これも確か、鏡がついてて、私が演じてるキュアミルキーはいつも腰にあのコスモグミっていうグミを入れてて、放送当時コスモグミってグミが売ってたんですよ。そうだから2粒ぐらいが限界だったな。入れたこともあったとかって、こう女の子っぽいガチャガチャも持っていたりとか。これ見たらわかるかな、これは何でしょう、わかります。タクシーの上に乗ってるアンドンです。これちゃんと光るの。これ関西でこの前京都に一人旅行した時にこれ見て、ああると思って写真撮った。まああるものを作ってるからそりゃあるんだけどさ。これとか都内ではこの辺をよく見る。あ、これもなんかどっかで見た気がするな。暗くするとね、結構ちゃんとはっきり光るんですよ。これは以前、これも最近のかな、クリームソーダ、ちょっとアップで後で撮ってもらおう。これも中に氷が入ってて、これもここスイッチ入れると光って、ちょっとこの空間だとね、明るいからあれだけど、ちゃんと光るんですよ、暗いところでも。これなんか前一個プレゼントしましたよね。はい、いただきました、飾ってます。 ありがとうございます。結構暗闇だと綺麗に光りますよね。あ、そう、光る。なんか濃い色のドリンクの方がより色がはっきり出るかもしれない、家にもあと水色と薄ピンクがいます、あとはこれ、あの純喫茶とか喫茶店行くとたまに見かける、この星座ごとのおみくじみたいなの見たことありません？これちゃんと中もちっちゃい、出てくるの、それ、おみくじ出てくる。これ専用の、まあ、コインもついてくるんだけど、でも入れないとここ押せないわけではないから、ここ開けると、おみくじこうやって入れられる。あ、じゃあ中に何個か入ってるんですね。そう、2つか3つぐらいついてて、
結構リアルだから、これ回したの結構前 でそれ以降欲しいって人がいたんだけど、なんか最近また復活してガチャガチャで見かけた気がする。なんて言うんだろうこの名前。でもみんな一度はなんか見たことあるよねきっと、っていうものもあったり、これは最近ゲットしました、スーパーファミコンの、あ、スーパーファミコンのこのボタンの部分のガチャ。これは、普通のガチャガチャじゃなくて、任天堂ショップに行かないとないの。そこに行くと、それ専用のガチャガチャがあって、そこで回すと出てきた。これが欲しくて、6種類ぐらいあったかな。他はどんな？ファミコンのやつと、あとなんだっけ、64? のボタンと、あとこのくるくる回る、あれのタイプもいたし、そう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 。今調べてみて出てくるよ。あの触り心地もまんま、どうぞお触りください。あ、いろいろ細かいから、全然後ででいいですよ。細かい系だと、まあ、これ一個一個紹介したら大変なことになっちゃうから、ざっと紹介するね。食べ物シリーズ。なんかみんなちっちゃい時食べたであろうラムネとかピノとか、あと昔からあるビスケット、あ、これ母親の大好物なんですとか、駄菓子のあのフルーツの森の、へえ、かわいいとか、セコイアチョコレートとかあとこれミルクケーキとか、あとな、これなんてとこだっけ、有名ななんかプラザとかに置いてあるチョコレート、うん、そう、うんうん、あとこれはみんな見たことあるよね、食べ物系を自分で買ってきたこういう輪っかのやつに通して種類別にしたり、リアルですね。ね、そう。あとはこれはキティちゃんシリーズ。そうだね。カメラとか電話とか、へー、こっちの携帯とか、電卓かこれ。当時売ってたグッズをミニチュアだってミニチュア化したやつ。このケロケロケロピのコップとか家にあった。ちょっと細かいけど、メイクボックスとか、かわいい。世代が20代後半から30代前半ぐらいの方は、うん、はぁーってなってるかも。ちょっとアップデート、なんかこの辺にあると思うとかね。あとはご当地パンとかのっぽとかね、これ、うん、食べてましたね、バラパン。実際このぐらいの袋、このパンこれぐらいかなとか、あとランチパックとかもある。あとこれも見たことあるよね、はい、チーズ蒸しパン。カロリー美味しいからね。これ冷凍すると美味しいとか一時流行ったよね。これ冷凍して完全に冷凍させずにちょっと冷やした状態で食べると美味しいとか、なんか、うんうん、でそれをなんか好きなようにこういう透明のポーチに入れるんです。これでなんか一時持ち歩いたりしてた。かわいい。持ち歩く？カバンにつけたり、あのこの状態だとジャラジャラしたり落ちちゃったりしたら怖いから、これ透明のポーチ買ってきて、中にねセボンスターとかペコちゃんのチョコとか、リアルですね、ヨーグレットとか牛乳とか、あとねるねるねるねとかね。そこに気に入ってるうちの1個でさ、私 au の携帯昔の大好きで、いろんなデザイナーさんがデザインしてた時の、なんだっけ、これも好きなんだけど、一番好きなのがペンクっていうメタリックのまん丸の卵型の携帯があって、うん、中学か小学校の時見て、2005年発売だったかな。あれを見た時は一目惚れして、まだ携帯を持たせてもらえる年齢じゃなかったんだけど、いつか持ちたいと思って、でじゃあいざ自分が携帯を持てる高校生になった時に、まあもう古いじゃん、だから買わないんだけど、またこの携帯が復活したら買いたいって当時思ってて、今でもそう思ってる。アップルウォッチのケースが出てます。あ、これですよね、はい、これの1個前の台の、あのデザインの方のが出てるんですよ。へー、インスタか TikTok で見た、なんか画面とこパコってはめ込んだやつですよね。いいな。でもアップルウォッチ私買っちゃったらコレクションにしてる腕時計つけなくなっちゃう気がして、あえて買ってないの。こうなんかこういう風にして分けてしまってたりとか、いろいろしてる。で無印と今ワードが出たので紹介します。無印も実はガチャガチャがあってですね。無印オフィシャル？うん、公式だよ。ドリンクちょっと店舗限定だったけど、ナタデココ、ライチとか、私が好きなチャイとか、あとは宇治抹茶バームとか、後ろにいるんだけど、
でしょう。あ、チョコですか、いちごの。イエス。あ、すごい。マグネットになってんの。とかね。すごい。閉まんなくなっちゃった。あとは私がとっても好きなスイミーとか、スイミーの作家さんは他にもスイミー以外にもいろんな作品あるから、その作品のガチャガチャがあって、どうしてもこの2種類はコンプしたくて、あ、2種類セットだったかな。そう、スイミーをどうしても引きたくて5種類なのに6回売れました。スイミーって黒い魚と、知らない、赤い魚いっぱいいて、マシマシ、知ってます。しっかりした魚でしたけど。はい。イメージぼやってしてる魚。あ、でも実際なんか教科書とか、あと絵本になってるやつは、なんだろう、水彩画っぽいこう淡い感じの絵のテイストだからかもしれない。確かにもうちょっとシンプルな、うん、作画ですよね。こっちはなんもガッツリはっきり魚って感じ。でもスイミはすごい好きだから、家に箸置きがあったりとか、いろいろグッズは、あのハンドタオルとかがあったりします、うん、あとはこれ、これリアル系大好きなんですよね。これちゃんと蓋の素材が、蓋の素材がちゃんとリアルなの。同じですよね。でレモンが本家と、これ実はここちょっと明るい空間なんで全く分かんないと、ここを押すとライトアップしてするんですよ。ライトアップ系のガチャガチャとかも結構多くて、卵かけご飯とか、お茶碗に卵かけご飯、卵が乗ってて、黄身の部分ポチって押すとライトアップするやつとか、うん、あるよ。いくらご飯とか。あれはないんですか、ボタン押すと、全国のガチャガチャにはありません。あの、押すとなんかドロップチャームみたいな感じで、押すとキャラクターボイスが出るやつもあるから、私以前そのプリキュアって天にあやかやけーキャラキーとかって言ってるようなグッズも実はあった。ガチャガチャじゃなくて、あ、ガチャガチャで、あったり、あとなんか人気シリーズだと、あの動物の森とか、うんうん、もあるよね。あのイエイの感じのやつは売ってないので、気になった方はあのこちらに載ってます。ココハラショップというものがありまして、そちらにあのガチャガチャではないです、あの10年以上前に放送されてた、はい、あの泉みたいな感じの、あ、それよりはちょっとチャチー、あ、言っちゃで、そういうガチャガチャのマスと商品以外にもついてくるじゃないですか、冊子が、うん、それをこういう入れてる。全部ではないよ、ちょっと捨てちゃったやつもあるんだけど、こうやって、すごい。そっか、そういうのも集めるんですね。集めるというか、コレクションの一部。ただ全部でやってると大変だから、でもこうやって見ると、あの食べ物系のガチャだと、花子って雑誌あるじゃん。ちゃんとこの雑誌っぽくなってたり、ケンエレファントさんっていうガチャガチャメーカーさんが好きなんだけど、だいたいケンエレファントさんが作ってるそのガチャガチャ、相場がだいたい500円からなんだけど、クオリティが高くて、で中に入ってるこういう冊子とかもちゃんと表裏カラーでこだわられてて、だからそういうのも見るのが好き。でも逆にこういう白黒のタイプのやつとかは、あのこっちはコストを抑えて、物の方はちゃんとクオリティ高くしてるものが多いから、そういうのもなんか、あ、嬉しいなって。特に私好きなあのミッフィー系のガチャだと200円のガチャとかも結構多くて、白黒のこれパンフっていうか冊子が多いんだけど、でも物はしっかりしてるから、あ、なんか愛を感じるなって思って、でその中でこういうこういうのもあって、インスタにちょこちょこ出てきてるんですけど、これこれからハマった、これクリームビスケットボーイって言うんですけど、こうやってクリームが挟まった、これがすごい可愛いと思って、で初めて出会った時この真っ黒いシリーズだったんです。可愛いのとおしゃれだから並べて飾っていたら、実はガチャガチャじゃなくて作家さんでソフビを出してるっていうのを知って、それで作家さんがムークトイさんって言うんだけど、こういう作家さんをきっかけに、ガチャガチャをきっかけにデザインフェスタにこの前行ってゲットした。これはガチャガチャじゃないよ、ソフビなんだけど一緒やん。そう、でもこれゲットするためにみんな午前中から並んでて、私が行ったのはオープンする30分前について並んだんですけど、もう私の前には多分1000人以上の人が並んでて、って思った。だから午前中に行ってよかったなって、もうすぐ作家さんとこうお店長蛇の列できてたから、もうお昼ぐらいには完売しましたって SNS 上がったり、これもチャプチャプ
でいう宇宙飛行士になりたい金魚鉢っていう設定のキャラクターなんだけど、これもソフビがあって、こっちはコンザイさんって作家さんなんですけど、これもデザフェス行った時に買った。これも結構お昼ぐらいになくなっちゃってたらしい。ガチャガチャきっかけにデザフェス行って、でやっぱいろんな個人でやってる作家さん多いから、なんかそういう話のこう聞くの好きで、お話聞くの別に仲良くなるとかそういうことではないんだけど、今後こういうの考えてますとか、何々をきっかけにこういうの作るようになったんですとか、なんかいろんな表現っていうかクリエイターさんがいるんだなと思って、なんかまた行けたらいいなって、ガチャガチャも楽しいなって思いました。なんかまだあるので気になった方はぜひうちに遊びに来てくださいここが家ですね。ここ、あ、ここです、ここが家です遊びに来てくださいっていう感じでございます。今後も新しいガチャガチャ、多分毎月すごい量が、どのくらい月にガチャガチャ、わかんない、アニメ系のガチャガチャもとっても多いし、食べ物系もとっても多いし、なんかちょっと昔のレトロなやつをミニチュア化したやつとかも結構出てるから、100種類ぐらい毎月出てんのかもしれないね、もしかしたら。まあ、いろんなところにもガチャガチャスタンドとか。でも増えましたよね、ガチャガチャ。増えた。あれ、海外でガチャガチャの文化ってあんまないのかな。なんか外国の方が、何これっつって回してるの。確かに。たまに見たりするから。ね。気になった方は、もうこっちの世界来たら大変だよ。これもガチャガチャではないんですか？これもガチャガチャです。このシリーズ可愛いですね。可愛いんですよね。この子とかすごい。バターとか。目がこれジャムが塗られてること、あのピザトーストとか、かわいい、かわいい、なんだろうねぜひ気になった方はチェックしてみてください。またなんかこういうコレクション的な動画できると思うので、またご紹介します。今日はここまでです。また遊びに来てね。バイバイ。